次はこういうふうにして、こういうふうにね、こう上と下、上と下、こう自分がまっすぐ、まっすぐこう傾いちゃったらどうしようもないの。こう傾いちゃったら、まっすぐ、まっすぐ、そしてまっすぐ、まっすぐで、こうスイッチするっていうの、ここに来て、ここでやり続けるとこういう強いから、ここは力抜いて、ここでやらないで、こう体でこういうふうにスイッチ、ここの手からこのボディの方にスイッチするっていう、そういうことが大事だね。足が自由、手は不自由っていうか、ここは不自由だから、手を抜いて足が自由、足はこうスイッチする練習だから、それでまっすぐこれして、こう傾いていかないで、こう投げようと思うとこう傾いちゃうから、足にスイッチする。で、こう上とね、上とこう足で、下もこう来たら、足が自由、足が来たら足が自由で、正中線ね、正中線。じゃあやりましょう。こうつけちゃって、こうつけちゃって、こうね、つけちゃって、こう手やっちゃうから、こういうふうに足が自由ってこと。手はここにね。じゃあ少しピストンにしないってことね。ピストンにすると。こういう風にやって、こう来て、ここをピストンにしてたらぶつかっちゃうんだよね。だから下に、足掴んだけど下に、方向変えるってこと。上でもいいよ。上でも、上手い人は上でもできるんだけど、まあそういう話。だピストンにしないと、ピストンにしないとね。こう気にしろよって言ってんのね。こう気にしろよって。だから気にしねえよって思う。向こう見てんの、転換してんの。それで下来たの。だからここは全然関係ないの。関係ないってことは意識してないってこと。意識してたらこうなっちゃうの。こうなってると次が来るの。手とかね、足とか。そう。来るんでしょ。だから気にしてねえんだよ。それで下来たの。だから気にここを気にしてたら来るの。だから気にしないの。気にしないでこう来たの。気にしないで向こう見てんの。それから下来たの。それだけの話。で、こういう練習が来ると、こう足自由にするとこう。足。ここを気にしてたら、この下くぐって。とか、この手避けてこう来るとか。なっちゃうんだけど、気にしてないんだ。そしたら上が入ってる。で、こう来て、で、その前にあるんだよね。で、こういうふうに入ってきたの。だ気にしてないの。ここの手は気にしてないの。ここの手に、気にしてないの。気にしてないの。ほら。そして自分が抜けてきたの。自分がまっすぐなの。まっすぐ。そう、まっすぐなの。そして、中心まっすぐ。で、姿勢まっすぐ。傾いてない。で、自立してる。で、ここに入ってきたら、こっち。こう、向こう。そして、こう足が自由。こういう形ね。傾かないってことがすごく大事。で、こう来たら、この線に出してきてる。それで入ってくれば、こう。ね、そういう感じ。じゃあ、塩投げやってみましょう。こういうふうに回ってないの。こういうふうに。自分は彼女の首元に入ってるの。こういうふうにまっすぐ。こういうふうに回ってこない。ね、回ってくると、だから、ここに入ってる。ここに転換で入ってる。で、
まっすぐ入ってるのよ。まっすぐ。まっすぐ入ってる。首元に入ってる。そして、行き止まりになったから、行き止まりになったから手を上げて、手はそのまま。で、こういうふうに落としてる。だから、まあ、こういうふうに回らないようにね。みんなこういうふうに、こういうふうに回って、四方投げだとこういうふうに回っちゃうから。ここに入ってるの。ここに入って転換してるの。転換っていうのはまっすぐ。こういうふうに転換してない。こういうふうに転換してない。こう、離れてるとやられちゃうから。ここに入ってるの。ここに。ここにこういうふうに入ってるの。こういうふうに。首元に。そしてまっすぐ。まっすぐ。まっすぐ。こういうふうに。ここの円は小さいの。広くないの。ね。そういうこと。だから直線で入って、くるんって回って、それからくるんって回って、それでまっすぐ。そういう感じにした方がいいんじゃないかなと思うね。まあ見てるとね、こういうふうに回ってる。転換の時もそういうふうにやってるのかもしれないんだけど、転換の時もこういうふうに見てて、で、こう、まっすぐ、直線的。そしてまっすぐ上げて、まっすぐ。足が縮む。そういう感じね。そういう感じした方がいいんじゃないかなと思う。じゃあこういうの。まあいいや。こういうのやる。こういうの。こういうの。こう。手が出るとこうなっちゃう。こうね。手はやめること。で、資格もらう。それから下に入って、手はやめる。手が生きてるとこの反発くるの。だから手はやめて、あちらどうぞ。それから自分が手と競争してるとこうなっちゃうから、いかに手を競争をやめるかってことをやめる。それで入る。そして足自由です。足自由。こういう感じ。こういう。そして、こう。足にチェンジする。手の動きを足にチェンジ。手の動きを足にチェンジ。こう。そういう感じね。そういう感じでやってみましょう。この手は場所が大事。場所のことしか考えてないの。手のことは考えてない。手はやめてんの。やめてって場所のことだけ。四角。この四角。それで、その時にね、こう来たら、自分のへそは、こういうふうに回ってんの。こういうふうに。こういうふうに。だから、こういう、ずれてこういう形はならないの。これ、手が強いとこうなっちゃうの。じゃなくて、こういうふうに入ってんの。で、資格もらってんの。そして近いの。これも近いの。本当はこういうふうに近いんだけど。でも、持たせてるから遠く行っちゃったの。でも近いの。近いってことは、この手は近いの。近くて、次足。ここいいよ。次、この足ね。足がこういう風に来た時に、こうに入ってんの。で、タイミングがみんな先に手いっちゃうとこうなっちゃうの。こう引っかかっちゃうの。先に場所をもらうのが大事。で、こう離れててもいい。でも、正中線からずれちゃうとダメ。正中線に、こういう風に正中線。正中線に。あるの。それで手はここにあるの。そして足にチェンジしてからこれ近いの。近いの。チェンジして、この足にチェンジして近いの。こう。そういう感じね。そういう感じでやった方がいいんじゃないかなと思うんだよね。で、みんな早いから、こうやって早い。手を使いたいっていうの、これもう命名なんだよね。だからこういうふうに入って、後ろ四角もらって、これで近いの。そういうふうにやった方がいいんじゃないかなと思う。で、今は、こう、外の、
遠くの手を上に上げてたんだけど、最終的にはね、こういうふうに上げてたんだけど、この逆。こういうふうに入ってくるときに、この手を、こういうふうに入ってくるの。そうすると、この手、こういうふうになってるね。で、近いよね。今はこういうふうに入ってきたの。こういうふうに。今度は、こういうふうに入ってくるの。ふと向こうなんだけど、近いの。近いんだけど、力抜いてるからこう離れてるの。そして、足にチェンジ。足にチェンジするとこういうふうになる。で、足に。手の力全然いらないの。これだけやってるの。これだけ。これだけやってるってことは、力入んないの。で、場所が最初。場所が。それから足。こっちも同じ。あ、場所が先。それしたら足。こうだからね。こう。正中線をなるべく離し、まあ、こう離さないの。なるべく近いの。こう、正中線、こういうふうになってる。こういうふうになってるの。こう。ここでやらないように、ここで、ただ手はこういうふうに。手はこう。こう。そして、こう、近い。こう。近い。こういう感じね。じゃあ、今度反対の手でやってみましょう。自分の姿勢を守ってんの、こうやって。こうやって。やべえなって、こういうふうに、こう、近いの。で、彼女は、まあ、やってくんだけど、こういうふうに守ってんの。そして、足がこういうふうに来たの。だから、守る気持ちがないと、やっつける気持ちだと、なっちゃうんだよね。手でやっちゃうから。守るんだよ。こうやって守ってんの。そして、こっちが来るんだったらこっち。こっちが来るんだったらこっち。こっち。守ってんの、こうやって。守ってて、そしてこういうふうに入ってんの。足が自由だから。動くから。手は動かないんだよ。手は守ってたら、こうやってやったら、こう、押さえられちゃって、だから動かないの。だから足は動くの。足は動くから、こういうふうに。そういう形ね。そういう形の方がいいんじゃないかな。いいんじゃないかなと思ってるんですけどね。じゃあ今度こういうふうに来たら、この手。場所を奪う。そして、こういうふうに。こっちでもいいよ。こっちでもこうは来て。こう来て、この手ね、こういうふうに来て、この手、こういうふうに来て、したら、こういうふうに。場所を奪うことができるよね。で、こっち来たら、この手、こういうふうに来れば、こう、場所、こういうふうに来れるよね。で、いずれにしても、どっちにしてもってね、こっちだったら、こっちだったら、こういうふうに来れる。こっち、ね、こっち来るんだったら。で、こっち来るんだったら、こういうふうに来れる。同じでしょ、同じ。何しろこういうふうに、やばいからこういうふうに来て、で、こう、場所を奪う。それからこう、場所を取るっていう、そういう意識ね。そういう意識じゃないと、彼女の場所がしっかりしてたら、ここを競争せざるを得ないの。でも場所を奪うの。こういうふうにやって、こっち。ほら、場所を奪ってるから、彼女倒れちゃった。行き場がないから。そういうふうにやって、こういうふうにやって、こうね、自分がまっすぐ。そして場所を奪う。それからこっち。場所を奪うというね。こう来たら、場所を奪う。それからこっち。
で、そういう感じね。じゃあ、そういう形でやってみよう。こう、どっちでもいいから、どっちでもいいから。ね。じゃあ、やりましょう。こっちの手。そして、こう、ね、こういうふうに、場所を奪う。で、こういうふうに奪ってきたんだけど、こう、前に来たのね、前に。彼女の前に。後ろに来るとこうなっちゃう。で、こういうふうに来て、こういうふうに。後ろに来ると前に来ると違うから。こう来て、後ろ、こう前。そう、前なんだけど、こっち来ると後ろだから。こういうふうに。ね。こう来て、こう来て、この手はこういうふうに来て、後ろだから、後ろ。こう。後ろ。何しろ後ろ。こんな後ろ。こっちでもいいんだけど。後ろだったらこうだけど、この手はこうなっちゃうから、だからこっちの方がいいのね。こっちの方がね。そして後ろ。そしてこう。こう後ろ。それから、こう後ろ。こう。そしてこう。ね、後ろ取る、後ろ、こういうふうに後ろ取るんじゃなくて、こういうふうに後ろ取る、こういうふうに後ろ取る、でっからこういうふうに後ろ取る、でこういうふうに後ろ取る、そしてこういうふうに、それからこう、この2つ。じゃあちょっとやってみよう。最後にこういうの、こういうのね、さっきのやつはね、さっきのやつは難しいけど、表に入るとか裏に入るとか、そういうことだから。で、入るには 手に行っちゃったらこういうふうにいけないの。だから手は抜いて足が先、そういう意味だからね。で、そういう練習をしてた方がいいんじゃないかと思う。それで自分のやばいなーって、こう足が自由でやばいなーって、上半身は動かなくても、こう下半身だけ動いてればね、いいとこ行けるから、そういうことなんですよね。で、こう自分、こう裏の時は、こういう時はこう自分を守ってこうまっすぐで、自分がまっすぐ、こう傾かない、寄りかからない、そういうことね。そういうことは大事だ。こう寄りかからない。まっすぐ。そしてまっすぐ。じゃあ少しやりましょう。どうぞ。